はい、皆さん、今日もより子メイクアップチャンネルご覧いただきましてありがとうございます。より子です。はい、今日はですね、キャンメイクの新作ご紹介していきたいと思います。でね、キャンメイクの新作だけじゃなくて、前回ねちょっとねマイクのスイッチが入ってなくって申し訳ないことしてしまったので、エクセルのアイシャドウとアイライナーをもう一度ご紹介していきたいと思いますので、最後までご覧になってください。はい、まずシルキースフレアイズのマットタイプの05番、こちらと、あとチークが2つ新商品が出てたので、こちらですね、02番、 M の02番と03番をご紹介していきます。そして前回申し訳なかったこちらですね、エクセルのアイライナーとアイシャドウを対象に つけてるんだけど、はい、こっちがキャンメイクで、こっちがエクセルですけど、チークはこれです、この2つ。はい、はい、ではこちらのキャンメイクの方からやっていきます。こちらはね、A、B、C、D という風になってると思うんですけど、 B 番のお色からつけていきます。はい、じゃあね、まずちょっともふっとした大きめのブラシを使っていきます。ね、ブラシの方は、動画概要欄にリスト、スポンジとかね載せてありますので、そちらの方をチェックしてください。はい、じゃあまずつけて、はい、じゃあ軽く払います。はい、そしたらですね、前回の時もね言ったんだけど、ここのアイホール、このアイホールの眼球のクリートするところにつけていきます。筆をね動かします。ちょうどここのね、ここの部分で、ここのところ、ここのところは今回はついてないです。はい、なのでブラシをくるくるできる人はくるくるしてもいいし、キーコーキーコーでもいいです。目の幅でつけていきます。うん、そうね、ちょっとオレンジっぽいピンクっていうのかな、オレンジっぽいピンク、なんだろうね、うん、綺麗な色ね。まあ今ってだいたいほら、秋の色っていうとテラコッタとかね、ワインカラーとかそういうお色味が多いから、ちょっとね何でもなんか似たような感じになっちゃうんだけど、で一度でね、ブラシは1、2回でシュッシュッってやるんじゃなくて、しっかりと動かしてあげてください。こんな感じかな。であとは指とかでもなじませていいです。ムラになっちゃったところとかはね、指を使って綺麗になじませてあげてください。はい、うん、綺麗だね。はい、そしたら今度はまたブラシ変えて、ちょっと平らっぽいような、平筆っぽい感じで、ちょっと厚みのあるブラシで、毛足がまだ長いです。はい、でこの色ですね、 C 番のお色を取って、の色が見る限りはで、ね、レンガっぽいテラコッタの色だよね。はい、そしたら今度はこのまつげのラインをしっかりと捉えてね、でさっき塗ってなかったこの間を塗っていく。だから1個目のかまぼこ、そして2個目のかまぼこっていう感じで濃淡作っていきます。で形は半円形ですね、かまぼこだからねはい、ここがちょうど板のところはい、でよくやっぱりブラシを動かして、でこの目幅から出てしまうと殴られたみたいになっちゃうから、目幅から出ないように気をつけてください。でよく動かして、下のお色味と混ぜ合わせるみたいな感じ、なじませていくような動かし方をしてください。ギコギコね、しっかり動かします。うん、綺麗じゃないね、ね、レンガ色、キャメクさんキャメクの色は本当に使いやすいよね。で私はちょっとこっちの方まで少し目尻側長く出したいので、筆を軽く
あえてつけなくていいです。つけないでそのまま筆に残ってるもので少し横に伸ばしていきます。でも例えばこういうふうに切れ長の目にしたくない方はこの目の中で丸くした方が、丸いままにしといた方が目の幅が上に向かって大きく見えるのでね。でここまでは、二重さんも一重さんも同じです。塗り方はそんなに大きくね変えなくても大丈夫。はい、綺麗な色だよね。そしたら次に、はい、小さめのモフッとしたブラシを取ったらこちらの色ですね、ビーバーのお色を使っていきます。全体にビャーっとやってもいいし、目尻側だけやってもいいし、例えば、一重さんだと全体にやった方がいいかもね。じゃあちょっとやってみようか、全体にね。まずまつげのラインをしっかり捉えてこんな感じ、まつげのラインをしっかり捉えたら最初の色、2番目の色、3番目の色っていう感じで少し膨らませていきます。膨まらせるところは黒目の中心のちょっと上のところですね。で、一重さんは目を開けた時にこのディーバの色が少し見えるぐらいな感じにつけてあげてください。で、二重さんは二重の幅ぐらいでいいと思う。方向はこっちの方向からもありだし、こっちの方向からもありだし、そういう感じで動かしてください。ね、はい、こんな感じ、綺麗だよね。グラデーションが作りやすい。はい。で、アイシャドウがここのところね、しっかりまつげのラインが濡れてないと目閉じた時に本当におかしい感じ、まあよく言うんだけど、言葉は悪いけど間抜けな感じに見えちゃうので、しっかりとまつげのラインを塗るようにしてあげてくださいね、うん、はい。そしたら私は切れ長さんに見せたいので、もう一度撮ったら目尻側からカギカッコを作るように、カギカッコってこういう形ね、こういう形を作るようにしていきます。はい。で、今度カギカッコができたら外側に伸ばしていくね。少しさっきまたもう一度つけるんじゃなくて、ついているブラシで伸ばしていく。はい。こんな感じかな。いいじゃない、いいじゃない。秋らしくて綺麗ね。やっぱテラコッタ系の色だよね。そしたら同じブラシでいいので、最初のブラシを、B 番の色を取ったら目尻側からだいたい黒目の中心ぐらいまで私は入れていきます。薄くね、薄く入れていくの、下まぶた。そうすると割とこう統一性が出るので、これはね、囲みメイクとは違うので、囲みメイクではないので勘違いしないでください。はい、こんな感じかな。いいんじゃない。そしたらどうしようかな、この色にしようかな、C 番のお色をちょっと取って、同じブラシでいいので、で今度は目尻側から黒目の外側ぐらいまで、この辺までね、ちょっと薄く入れていきます。あまり濃く入れないで、のくらいかな、うん。そしたら外にちょっと流していきます。こういう目にしたいので、私はね、はい。あんまりこっちの方やりすぎちゃうとなんかちょっと中華系のメイクになっちゃったりするから、あんまりこっちの方まではやらない方がいいかな。はい、いい感じね、いい感じでございます。よきよきね、キャンメイクさん相変わらず優秀ですね。そしたら今度は A のこのパールですよね、このパールを取ったら、目頭ちょっと入れていって、これ結構キラキラしてるので、あんまり入れちゃうとあれなので、軽くね、軽く入れます。で、この色はここには入れない、ここはキラキラしちゃうので、これは目頭と、あとこの黒目の上、中心、まぶたの中心にちょっと入れてあげるとキラキラして綺麗よ、ね、これはだからお仕事の時は入れないで、帰りにちょっとパパッと
つけてお友達と食事に行ったりお買い物に行ったり、ね、そうするクリスマスとかそういった時とかにハロウィンとかまあわからないけどちょっと差し色としてキラキラするといいと思う、ね、お若い方はキラキラを全体に塗っちゃってもいいと思うんだけど私たちぐらいの年齢になるとあんまりキラキラをねここに塗るの全体に塗るのはよろしくないかなっていうふうに思います。はい、こんな感じでキャメックこれいい色じゃない、使いやすい色、うん、使いやすい色。はい、そして前回ちょっと声が入ってなくて申し訳なかったこちらのエクセルのこちらを反対側にもう一度リベンジでね使っていきます。これもすごいいい色だよね。使い方はキャンメイクと同じね、だけどこっちの方がかなりシックだよね。はいね、シックな色、お色味ね、どちらかっていうと。はい、そうしたら同じように大きいブラシでもこの色ってこの B 版のお色味ってキャンメイクのこの B 版のお色味とほぼそ同じほぼそっくりね、同じような色面白いね、こういう色がね流行ってるのかね。はい、じゃあモフモフブラシで同じように使っていきます。アイホール、うん、こっちの方が薄いかな、キャンメイクよりも発色がね、ナチュラル。うん、そしたら同じようにこちらの色、この色ね、シーバンの色を取ってあげて、この色大好きなの私、シーバンの。まつげのラインから小さいかまぼこを作っていきます。ね、シックだよね、色味が。もう普段ナチュラルにパパーとつけるにはこのエクセルのアイシャドウはね最高よ。はい、この辺からもうちょっとキャンメイクとはね違う色だよね。はい、そしたら同じように。締め色のこのリーバーの色を使っていきます。この色がまたねすごい色なの。まつげのラインをしっかりと埋めていきます。はいね、シック。あんまりもう赤みがないブラウン系スモーキーメイクとかできると思う。冬のねスモーキーメイクってすごい素敵だものね。でちょっとかぎかっこ、私は切れ長に見せたいのでかぎかっこを作っていく。ね、シック、キャンメイクとはまた違うよね。ね、はい、そしたら同じブラシでいいのでこのちゃんとティッシュとかで拭いた方がいいよ、ついちゃうと真っ黒になっちゃうから。はい、目の下同じようにがっつけていきます。うん、薄い、やっぱりこの色はキャンメイクよりも全然薄い。そしたらこっち側はちょっとスモーキーにしたいから締め色の方をつけていきます。ここね通学路なんだけどね、子供さんたちが結構歌とか歌って通られるので、なんかこの間コメントでなんか声が入ってますとか女の人の声が入ってましたとかってされた方いらっしゃったんだけど、これね通学路でねお子さんたちの声がね元気ないい声が聞こえてます。はい、どうだろうね、いいブラウン、これはエクセルのこれはすごいいいブラウン、エクセルらしい色ね、どっちも使いやすい、全然用途が違うから色合いのね、だからまあお休み用とかお仕事用とかにしてもいいと思う。でこのハイライト、これはねもうほとんどパールの入ってないようなハイライトなのでもうガツガツつけてやっても大丈夫。いつものように目の下、目の目頭ね、目頭。でも私がいつもつけるこの目頭のところのものとはちょっと物足りない気がする。これの色は
パールがあんまり効いてないからね、少し効いてる方がいいの。で、ここのところね、ここにつけられるので、ここにつけていきます。ここにつけることによって立体感が、ほらね、立体感がすごい出るの。尾球骨の、あのハイライトってすごい大切。はい、こっち側もつけちゃうね、こっちついてないから。キャンメイクの方にもつけときます。うん、で立体感が出ていいね。はい、そしたらアレンジでこのキャンメイクのちょっとキラキラちゃんを目頭に、エクセルの目頭、エクセルの目頭にキャンメイクのキラキラをちょっとつけちゃう。うん、どのくらいキラキラしてる方が好き？ OK。 はい、このキラキラをエクセルの上にもつけてもいいかも。アフターファイブ用、今アフターファイブって言わないよね、アフターファイブ用に。うん、キラキラして綺麗、いいんじゃないでしょうか。この2種類はどっちもグーよね、だから好みね。はい、そしたら次アイライナーはもうこの前回のエクセルのこれをね、両方つけちゃいます。これもねすごくよくって、あのキャンメイクのねクリーミータッチライナーね、クリーミータッチライナーをいつも使ってたんだけど、あれはね、繰り出しても戻らないから、ちょっとその辺がね不便だなっていうのがあったのと、あとやっぱり折れやすいっていうのがあったんだけど、これはもう細さはキャンメイクのクリーミータッチライナーと同じぐらいの細さなんだけど、あのこっちの方がなんだろう、しっかりしてるっていうか折れにくいと思います。はい、つけていきます。はい、ちょっとね片方だけ引いたけど、すっごい色合いがね好き。これ全部あの新作っていう形でいろんな色が出てた。この色は02番のチョコレートっていう色なんだけど、私こういう色大好きだからすごいいいね。はい、じゃあキャンメイクの方も引いてみます。はい、こんな感じで、すごいスルスルスルってかけて、すごいかけやすい、落ちにくいし、私結構あの今コンタクトをね、老眼のコンタクトをしてるから目薬をね結構さすんだけど、あ、にじまなくてねいいです。はい、でちょっと私は下の方にちょっとだけアイライナーを引くのが好きなので、それもちょっとだけ下に描いても割とね落ちにくくてねいいよ。はいね、そしたら付属のついてるチップでちょっとなじませて、ぼかして、こんな感じかな。いいんじゃないですか、両方ともアイシャドウもね、いいね。まあ、キャンメイクのこのアイシャドウはなんか別に合う、なんかありそうな気がするけど、じゃあマスカラつけて戻ってきます。はい、マスカラ終わりましたね。マスカラつけてアイライナー行くとすごいグッとアイシャドウの印象がね変わるよね。で私はどちらかというとこっちのシックのブラウンの方が好きかな、ね、キャンメイクよりもエクセルの方が好きかな、色合い的にはね。はい、でちなみにマスカラはマックを使いました。はい、そしたら次にキャンメイクの新色のもう一つのこちらですね、M02 番と03番のチックを購入しました。色は、はい、03番がすごい明るい、この間私があの買ったファシオのスティックのチックみたいな色なのね。でこっちがちょっと深みのある色になります。02番の方をじゃあエクセルのアイシャドウにね合わせてみようかな。中指でくるくるくるっとしたら、はい、ニコッとしてね、ニコッとしたら高いところからトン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 ってナルト久しぶりにナルトぐるぐるってね、あの蚊取り線香みたいにぐるぐるしながらね、頬骨の高い位置までいきます。マスカラがこんなところについてるはい、ニコって笑ったら高い位置までいきます、ね、意外に使いやすい、ね、シックで可愛い色、ね、シックというか、うん、思ったより見た目よりもピンクになります。うん、好きな色、よきよき、好き好きのね、可愛い。はい、そしたら次にこちらの M の03番の
お色味をつけていきますと、拭いて中指拭きましたので、またくるくるくるっとやったら、今度はこっち行こうとして、高いところ、あ、すごい薄い、うん、薄いっていうか、もう本当にピンクって感じ、なんかこう青みのあるピンク、うん、これも可愛いね。でもちょっと白っぽいかな、ちょっと白いから、うん、そうね、こっちぐらいの色の方がいいかな。ちょっとハイライトにも使えちゃうぐらい白っぽい色、夏だったらいいけど、なんか秋冬っていうイメージじゃないかな。うん、例えば2色この今使った02番の方のこう縁取りをこうこの薄いピンクでこう軽く埋めてあげるとグラデーションができて、あら、いいじゃないね。はい、そしてこっちには中心に02番を入れていく、うん、02番の方が使いやすいと思います、私たちぐらいの年齢の人にはね。あら、いいんじゃないかしら、どうかしらね。チークすごいいいね、どっちのアイシャドウにも合う色ね、かわいい。はい、ということで、ね、リップはないので、でもリップ今あのグロスをつけてます。このグロスを今、いつもこのグロスなんだけど、最近もこればっかり、透明のリンメルです。リンメルなんだけど、海外にしか売ってないグロスで、アイハーブで購入できるので500円ぐらいかな。でもこればっかりつけてしっとりするから、はい、はい、ということでリップはこんな感じで、はい、そして次にキャンメイクのあのポリッシュを2個買ったんですよ。珍しくポリッシュを買いました。私いつもジェルネイルなんですけど、今ジェルネイルをお休みしてて、なんか塗った方がいいかなと思って、あんまり濃くない色と思ってキャンメイクのポリッシュを買ってみたんですけど、これです。可愛い色ですよね。はい、なんか一番売れてますっていうのを買ってみました。新色、秋の新色も出てたんだけど、色が濃かったのでこれをね買って、これ使いやすいです。なんか、はい、ガチャガチャ塗れるというか、ので使いやすいです。はい、メイク出来上がりました。今日ね美容院行くの、髪の毛もすごいでしょ、今日美容院行くので、うん、伸びきってきちゃったので、アイシャドウどうでしょう。はい、メイク終了いたしました。いかがでしたでしょうか。まあね、安定のキャンメイク、アイシャドウね、使いやすいよね。お値段はかなりね安いのに、このクオリティっていうのはなんか素晴らしいと思います。アイシャドウね、すごく綺麗につく。あのね、こちらのエクセルキャンメイクから比べるとちょっとねお値段高めだけど、やっぱりこのエクセルのパウダー、アイシャドウのパウダーのなんていうのかな、素晴らしさっていうのはねえ、ちょっと他のプチプラアイシャドウにはなかなかないような感じなのね。で、色もすごくシックなブラウン、私の大好きなブラウンなので、これはね結構ねハマっちゃいそうです。はい、この2つと、あともうこのチーク2つはめちゃ可愛いね、クリームチーク私大好きなので、ちょっと03番白っぽすぎるんだけど、2つ合わせて使ってもねいいかなっていうような、こっちだけでも大丈夫よ、もちろんこっちだけでも大丈夫、でも2つ合わせるとすごいグラデーションができて綺麗だし、このツヤ感はねいいよね、ね、燃えるね。ね、はい、今回ご紹介したもの、あ、そうそう、それでエクセルのちょっと前後しちゃったけど、エクセルのアイライナー、これはもう超優秀よ、これ優秀、もうリピート間違いなし。ということでご紹介させていただいたもの全てがもうグッドね、よきよきです、素晴らしい、優秀だし、今回もいい商品に出会えました。はい、今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画がいいなと思われたら高評価ボタンお願いいたします。インスタグラムやっておりますのでフォローの方よろしくお願いいたします。もちろんチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それからキャンプ動画やっております、キャンプチャンネルやっておりますので、キャンプにご興味がある方はぜひともそちらの方もご覧になっていただいて、チャンネル登録お願いいたします。ではまた次回の YouTube チャンネルでお会いいたしましょう。よりこでした。またね。